はい、こんにちは。今回は負けないボクサーを破った強かった世界王者たちを紹介いたします。アジア系ロシア人のユーリ・アルバチャコフはアマチュア時代に世界大会で優勝し、日本のジムからプロ入りし、デビュー後1年ちょっとで日本王座に戴冠しました。ユリは左ジャブ、右ストレート、左フックとどれもがシャープで素晴らしいパンチを打ち込みますが、とりわけ相手の左パンチに合わせて放つ右のクロスカウンターが一撃必殺の破壊力を持っておりました。WBC 世界王者ムアンチャイに挑戦した時にユリのクロスカウンターが炸裂したのですが、あまりの切れ味に観客たちは騒然となりました。そして迎えた第8ラウンドに今度は違うタイプの右カウンターを放ち、世界タイトル戦に終止符を打ちました。WBC 世界フライ級王者ユーリは9度目の防衛戦で右手中指を骨折したため1年以上ブランクを作り、その間暫定王者となったチャッチャイダッチボーイジムと10度目の防衛戦を行いました。23戦全勝の世界王者ユーリと31勝1敗の暫定王者チャッチャイの戦いは、元トップアーマー出身らしく序盤からハイテンポでレベルの高い攻防となりました。23戦全勝の王者ユーリは慢性的な拳の怪我と、この頃は戦うモチベーションを失っているせいでいつものキレがなく、逆にリベンジを果たそうとするチャッチャイは万全の仕上がりからスピードに乗った連打でユーリの防御を崩していきました。ポイントで負けているユーリは終盤倒そうと必死に前に出ようとしますが、カウンターで迎え撃たれ、また右クロスも防御され、ユーリは24戦目で黒星を喫しました。1999年10月、ペク・ジョンゴンは地元韓国で WBA 世界スーパーフェザー級王者ラクバシンに挑戦しました。ここまで20戦全勝のペク・ジョンゴンは地元韓国の期待を一身に背負って前進しますが、モンゴル初の世界王者ラクバシンは技術で上回り、的確なパンチをたびたびヒットさせダウンを奪いました。王者ラクバシン優位と思われましたが、挑戦者の手数が考慮されたのか、ペク・ジョンゴンが判定で勝利し世界王座を奪取しました。ラクバシンから世界王座を奪ったペク・ジョンゴンは初防衛戦を
引き分けながら防衛し、2度目の防衛戦に暫定王者ホエルカファマヨールを迎えました。バルセロナオリンピックで金メダルを獲得したカファマヨールは、アマチュア時代363勝の白星を重ねてプロデビューし、デビュー後もサウスポースタイルからの滑らかなボクシングでここまで20戦全勝を誇り、王座統一戦を行いました。ペク・ジョンゴンは前に出てどんどんパンチを振るいましたが、抜群の距離感を誇るカファマヨールには全く当たらず、逆にカウンターからの連打を被弾し、ダメージが蓄積していきました。迎えた第5ラウンド、一方的にパンチを受けたペク・ジョンゴンは流血がひどくなり、勝ち目のないペク・ジョンゴンをレフリーが救い出しました。黄金のバンタムと謳われた50戦無敗の王者エデル・ジョフレの9度目の防衛戦に、元世界フライ級王者ファイティング原田選手が挑みました。無敵王者に挑戦した原田選手の勝利を予想する人は皆無でした。しかし原田選手は自分を信じ、同じ人間じゃないか、絶対に勝てると猛練習をして準備をし、大一番に挑んだのでした。原田選手はいつものラッシュ戦法ではなく、ヒット&アウェイで戦っていましたが、4ラウンドに原田選手は猛ラッシュを敢行しました。試合は原田選手のペースで進んでいましたが、王者ジョフレは5ラウンドに強いパンチを続けざまに当て、原田選手はダウン寸前に追い込まれました。当時の世界王者は8人しかいない時代で、世界王者の価値が高く、加えてジョフレの無敵ぶりと原田選手の人気から、この試合のテレビ視聴率はなんと 54.9% だったのです。51戦目で初めて黒星を喫したジョフレは、1年後の1966年5月に世界バンタム級王者原田選手と再び相まみえました。
原田選手のボクシングは武骨で不器用でしたが、打たれても打たれても前進をやめず、決して逃げることなく飽くなき闘志で向かっていくファイトスタイルは、多くの日本国民の期待を一身に背負い、黄金のバンタムと呼ばれ、今なお歴代最強バンタム級王者と呼ばれるジョフレを凌駕しました。ジョフレも必死にインサイドから打ち返します。いや、左強、原田です。